知らなくても死なないけど、知るとお得な雑学。洗濯機のフィルターをこまめに掃除すると電気代が年数1000円浮く。スマホのダークモードはバッテリー持ちが良くなる。揚げ物は揚げた直後に塩で油を吸いすぎない。シャワーヘッドを節水型にすると年1万円以上水道代が安くなり元が取れる。乾電池の残量チェックは軽く跳ねさせることでできる。残量が少ない電池はよく跳ねる。コーヒー豆は冷凍庫で保存すると鮮度が長持ちする。レモンを電子レンジで10秒温めると絞りやすくなり果汁量が 1.5 倍になる。卵は尖った方を下にして保存すると長持ちする。いつでも見返せるようチャンネル登録お願いします。